あれもこれもしたいし絞れない、どうしたらいいか迷走中です。興味津々、めちゃくちゃ大事にしてほしいなと思います。発散する場所はですね、ぜひ動画にしてもらえたらいいかなって思います。いろんなものを出して、見てる人が見たいよっていうものをどんどん見せてあげる。この人何者なのって、あ、ハンドメイド作家さんなんだ、しかもこういうの作ってる人なんだ、そこからファンになってくれて買ってくれてね、つながってくるんですよ。これね、実際私が通ってきた道なんですね。販売するとなるとやっぱ何を売ってる人っていうのは分かった方がいいので、絞った方がいいです。なので販売はこれでいこう、でも動画はいろんなの出そうでいいと思います。